節約大全の小町です。どうもよろしくお願いします。なんか僕一人の動画撮るときこの服着てることねちょっと多いなっていうふうにさっき見てて思ったんですけど、やっぱこの服着るとね気合い入るんですよね。一人動画撮るさみたいな。なんつって全然嘘です。ローテーションです。今日はねたまたまなんですけど、自分が出資してる馬の戦績を見ていてちょっと思ったことがあって、それについて話をしたいなと思って画面を見て話をしましょう。僕とまあアキラさんが一緒に出資してるサリオスっていう馬なんですけど、サリオスねハーツクライのサンズです。でこの馬の戦績を見ていたんですけど、新馬戦から3連勝で朝日杯フューチュリティステークスを勝って、皐月賞ダービーで毎日王冠っていうところまで、ずっといい成績ですよね。でその後、成績を崩して、で去年の、まあ、香港マイル最後に3着っていう、こういう成績なんですけど、これ見てて気づいたことがあって、松山くん乗ってる時成績良くないですよね。まあまあミルクもそうなんですけど、ムーアが乗って G1 勝って、レーンさんでまあまあまあ G12 回、まあ、これ相手コントレールなんで、まあ、勝ったみたいなもんですよ。コントレールやきゃルメールさんで毎日王冠勝って、でまあまあミルクをちょっと乗りへぐってましたけど、マイルチャンピオンシップ5着で、でその後ね、まあ、ここからちょっと調子崩して、で最後に去年の最後に、まあ、レーンさんがまた3着にっていう、そういう戦績なんですけど、でも外人乗んないとこれダメなのサリオスみたいなのちょっと思ったんですよね、ふと。それさハーツくらいの3区ってなんか外人が乗って大きいレース勝ってるイメージ結構ないですか。ハーツくらいの3区のまあトップ3のね、賞金稼いでる賞金トップ3の馬をちょっと見てみたんですよ。でまずね1位がシュバルグランだったんですけど、シュバルグランね見たら G1 勝ってる時ってボーマンなんですよね。ボーマンが乗るとなんか戦績いいけどみたいな、マーフィンとかスミオンとか全然乗ってますけどね、こんな感じでなんか騎手をこう選んでないかみたいな、これシュバルグランね。で、2番目がスワーブリチャードだったんですよ。もう出てきてますけど、ミルコ乗ってましたよね。ミルコが主戦で、まあ、C 騎手が、ずっと乗っててダービー2着で秋から乗り換わってみたいな、ミルコに乗り換わってっていうところで G1 ずっとミルコが勝ったり、まあ、モレーラが乗ったり、最後にマーフィーでジャパンカップを勝ってっていう感じになってますけど、なんか外人比率高いよね。3番目、リス・グラシュ、まあ、リス・グラシュねといえばもう最後の方こうもうレーンさん乗ってたじゃないですか。レーンさん乗って3連勝ね、最後宝塚記念で、オーストラリアでコックスプレート買って有馬記念で引退っていうところなんだけど、これずっとなんか武豊騎手乗ってた印象あって、なんか2着が多いなみたいな風に思ってたら、ポンとモレイラが乗って、モレイラマジックって言われたエリザベス女王杯があって、まあ、それからこうずっと外人が乗って安定してみたいな、まあ、その前見ることも乗ってますけど、こんな感じなんですよね。なんかハーツくらいって外人がいいのかみたいなちょっと思ったんですよ。これで何が言いたいかっていうと、その競馬ってよく馬7騎手3みたいな感じで言うじゃないですか、まあ、馬の実力が7割で騎手が3割でそれでこうなんか決まるよみたいなこと言ってるけど、誰が乗ってもそういう話じゃなくて、それは馬によって変わってくるんじゃないかと思って。電話ですよね。あ、大丈夫です。はい、いいです。はい、すいません、すごく潔の良いテラボだったけど、で今回ね思ったのが、ハーツクライ3区ってこれやっぱ外人騎手が乗らないとダメな理由みたいなのがやっぱあるんじゃないかなっていうふうに思ったわけですよ、サリオスを見て。でサリオスからそのまたハーツクライ3区を調べて、これもねたまたまだよって思うかもしれないですけど、リス・グラシューなんか本格化したタイミングと、外人騎手を乗せるようになったタイミングが一致しただけだろうっていうふうに、そういう声ももちろんあるとは思うんだけど、乗ったからこそ花開いたっていう考え方もやっぱりできるわけで、そう思うとその例えばハーツクライ3区っていうのは制御が難しくて、外人騎手のようにこう強めに食って御すスタイルの方が合ってるんじゃないのかなとか、そういう見方ってやっぱそういう見方もできるじゃないですか。いやできるんじゃないかと思って、馬によってというか、まあ、今はざっくりなんか種馬によってハーツクライ3区ってやっぱそういう外人が乗った方がいいんじゃないのって思ったんですよね。そもそもハーツクライ自身がねディープインパクトにこう有馬記念で勝って覚醒したんですけど、その時ルメールさんだったよね。そうルメールがポンって乗って急になんか先行してディープに勝ったじゃないですか。そういうのやっぱあるんじゃないかなと思って。簡単にも結論にいきますけど、今日の話っていうのはその競馬における騎手の重要度比率っていうのは馬によって変わる、まあなんか引いて今回みたいにその種馬によって変わってくるんじゃないかなみたいな。ハーツクライ3区ってやっぱ多分なんかちょっと難しいんですよ。まだ2世代ぐらいはありますね、出てくると思うんで。ハーツクライ3区がハーツクライ3区に出資する場合って、その外人騎手をよく起用する厩舎を選んで
出資した方がいいんじゃないかなとか、そういうこう何シュババとかその馬によって特徴がやっぱあるんじゃないかなみたいな、そういうことをしっかり考えるべきだなと。はい、なので、ハーツクライ3区は旧車で選びましょう。ノーザン系のクラブはまあ大体ね、強くなったら外人騎手乗るんで、まあそれでもやっぱり、ハーツクライ3区は旧車で、外人騎手をたくさん起用する旧車を選びましょうという個人的な話をすれば、そのよくね、僕ディープインパクト3区のプリモシーンとかグローリーベイズとかがレーン騎手が乗ってダメだったとか、ダメアンレーンとかって昔ね言って、俺の馬にレーンが乗ると全然ダメやんみたいなことを言ってたことあったと思うんですよ。だけどそれってディープインパクト3区で、ディープインパクト3区って癖がなくて、もしかしたら乗りやすくていいのかもしれないですよね。誰が乗っても変わらない。なんか車でもあるじゃないですか、癖のある車、なんか乗り手を選ぶ車とか運転のしやすさしづらさみたいなのって、まあ、そういう意味で騎手の腕っていうのは馬の乗りづらさというか、力を発揮できるスイートスポットが狭い馬にこそやっぱり騎手の力っていうのが重要になってくるんだなというふうに思いますので、そういう意味でね、まあ、ハーツくらいには外国人みたいな、分かりやすいな、こういう分かりやすい話がまた他にもあればいいですけど、そういう視点から選んでみるのもちょっと面白いんじゃないかなと思って、そういう話でございました。いろいろなことをこう日々考えながらね、一口馬主について動画をたくさん出してますので、よかったらいいね、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。はい、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。